はい、どうもこんにちは。今回また逆転裁判1,2,3なるほどセレクションから逆転裁判1をねやっていこうかなと思います。前回は前回は一旦あかねちゃんが殺したんじゃないかで一旦終わってガントさん来るで、ガントさんとなんかあったよな。なんかあって一回急手になったよな、なんなら。いや、違うかな。ガントさんだって、まあ今、とりあえず今、ガントさんと話し合ってんだけど、まあ手強いと。で、一応今回、証拠法をね、ともえさんから受け取ったということで、まあこれをいつか使うんだろうなと。これでよくわかる証拠法を使って、おいガントさん、それは違うんじゃないんですかっていうふうに言えるのかなと。まあここら辺の証拠だよな、使うとしたら。まあいいか、やっていこうか。あんま覚えてねえわ。SL95 事件に決着がついてから、大月智恵さんは首席検事として検事局へ配属されました。この異動を決めたのはガント局長、あなただそうですね。しかしそれがどういう利益に。警察局の局長室から首席検事を自由に操ることができる。それはつまり捜査に関する全権を握ることを意味するのだ。はあ、もしかして つまりいわゆるあれですか、捏造ですか。捜査の捜査。あ、いや、私は決してそういうつもり。いかがですか、ガント局長。あなたは宝月智恵さんの捏造に手を貸したのです。彼女を接見時にして自由に捜査するために。なるほどちゃん、好きなこと言ってくれるじゃない。じゃあ聞くけどさ、何でしょう。ともえちゃんを操っただっけ。そんな証拠あるのかな。例えば彼女自身がそう証言しているの。それは彼女はあかねちゃんのために沈黙を守っているんだ。証言なんかするはずがない。それでは話になりませんな。あるいはそれこそが今回の事件だったのかもしれん。今回のと言いますと、あのどの事件ですかな。もちろん、はいはい、正しき道を捜査官の殺害だ。この事件における彼女の行動は一貫して不自然だった。まるで何者かに操られているかのごとく。それはちょっとそれちょっと急に辻褄合わせに言ってるけどさ、みつるぎちゃんさ、今の君の発言どれだけ危険なものか分かってるのかな。あ、権力で脅そうとしてんな、一貫してガントは。どういうことですか。つまりこういうことです。ガント局長は正しき捜査官の殺害に関与している。そして宝月智恵さんを操って事件の隠蔽工作をさせた。なあ、なんですと。静粛に弁護人、今のあなたの発言本気なのですか。え、これはこの国の司法のトップに対する挑戦です。警察局長告発殺人並びに凶悪で、ありえません。これが権力に抗うということだよ、裁判長。僕はただその三鶴木健二さんが言ったことを分かりやすく説明しただけ。もう遅い弁護人。はっ、既に我々は前に進むしかないのだ。戦ってんね、二人で二人で戦うって何これ。弁護人、あなたは立証できるのですか。この国の司法を代表する局長が殺人事件に関係していると。できるのか。名前の前に肩書きがあろうと立っているのは一人の男だ。犯罪者かそうでないか、証拠品がそれを語るだろう。わかりました。それでは提示していただきましょう。ガント局長と捜査官の殺害を結びつける決定的な証拠を。
そうっすね。そうっすね。決定的な証拠。SL9。 いや SL9 局長と結びつけはできないんだもんな。うん、まあでも ID カードの使用記録とか怪しいけどね。これも特にないよなヒントは。局長であるということを。いやでもこれじゃない。でも局長自身停止する規則、いや関係ないよな。でもこれ ID かな、なんかわかんないな。こっからあっても関係ないもんな。ってことはここら辺の証拠でしょ。殺人現場4時から1時間半、まあ、これも怪しいんだよね。これも怪しいけど、これがじゃあガンと局長がって言われたら定かではないんだよ。で、ガンと局長だったとしたらっていうのが、まだ明らかになってないのは、まあ、これなんだよね、圧倒的に。他の SL95 事件と関係がしてるってのはわかるけど、いや、これもなんかちょっと曖昧な気はするんだけどさ、消去法的にこれしかないのかなって。まあ、とりあえず行ってみるか。あ、進みはしてんのか。事件当日、証拠監視に入った人たちの、ID カードの記録です。昨日も問題になりました。ただ一つ持ち主が不明だった。7777、じゃ777777777777の ID。 悪いけどこのカードのナンバーかどうかは、あなたのナンバーです、ガント局長。ふっ、なぜそんなことがわかるんですか。局長の金庫の部屋の金庫には暗証番号が必要なのです。7桁の77桁、まさか。名が一つ多いようです、裁判長。777777 ID カードの番号と一致しました。まあ、それだけでも ID カードにしとかってわかんないけどね、正直。たまたまかもしんないからね、7が好きって言うだけでね。お、初めてなんか悔しがってる。ガント局長、あなたは事件当日商工官庫に入ったのです。初めてちょっと由来だね。静粛に静粛に。ガント局長いかがですか。いかがも何もさ、こんな捜査認められると思ってるのかな。その件については私が全力で弁護士の罪を追及しよう。しかし今は説明をお願いしたい。この ID カードの使用について。法と戦うね。法ってか、まあ、権力か。局長、あんたは認めるのですか。あの日事件当日証拠監視に入ったこと。あのね、僕局長なわけ。保管室ぐらい次に入らせてよ。トイレ行くのと一緒でしょ。一つ確認したい。証拠監庫に入った時一人だったのだろうか。トイレとお母さんはね、一人で行くことにしてるんだよ。もしかしたら正しき捜査官と一緒だったのでは。そんなわけないでしょ。ここ数日彼とは会ってないね。畳みかけるね、二人で。ガント局長、今の発言は大きなミスでしたね。あの日あなたは正しき捜査官に会っていなければならないのです。一体これはどういうことですか。ホズキ巴の罪状を審理する場のはずです。強い。お前ら畳みかけるな。お前、それは違う、裁判長。
ここは真実を明らかにする場なのだ。事件当日ガンド局長が被害者と会ったのであれば、そこに何があったか我々は最後まで追及する。それなら弁護に証拠品の提示を求めます。被害者が局長に会いに行ったという証拠。あ、これでしょう。ほら、局長自身に提出する規則だから。たしきさんは事件当日 ID カードを紛失していました。むしろ財門京介によって盗まれたと言うべきだろう。だから彼は遺失物届の書類を書いた。その提出先はあなたですね、ガント局長。でもさ、その書類を君が持ってるってことは、実際にそれを提出したかどうかはゴミ箱にあったんだよ。提出したんです。なぜなら忠敷さんはあの日どうしても保管室に入る必要があったからです。必要というのは？もちろん証拠品の申し送りです。はあ。忠敷捜査官は書類を持ってあなたのところへ報告に行った。そしてあなたはその時、正しき捜査官と一緒に商工官庫へ入ったのです。僕とあいつが一緒に？それ以外に正しきさんが保管室に入る方法はありません。つまり君はあくまでこう主張するつもりなんだ。この僕が正しきちゃんを殺害したと。その通りです。しかし、一緒に入ったとは限らないのでは？監督局長は ID カードを貸しただけかもしれません。あ、言われてみれば確かにそんな気も。守り合うな権力同士で、貴様ら見苦しいぞ。残念だがそれはもう通らない。はっ。使用記録によればあなたのカードは一度しか使われていない。しかし先ほどあなたはご自分の ID カードを見せた。もし正しき捜査官に貸したのであれば、そのカードは彼の死体から発見されるはずではないか。よく見てたなお前。おお、クソが。なんか雷神が出てきて、雷神が。あなたが正しき捜査官を。おそらく事件は突発的に起こったのでしょう。事件の舞台に警察局内を選ぶ者はいませんからね。犯行後あなたは検事局の友枝さんに連絡を取りました。もちろん忠敷さんの死体を片付けさせるためです。しかし忠敷捜査官の死体は検事局の地下駐車場で発見された。一体どうやって死体を移動させたというのか。ちなみに僕はあの日警察局を離れてなかったんだけどね。大月石鹸寺も石天後はずっと検事局にいたことが分かっている。それは知りませんでした。しかし関東局長、あなたは警察局長です。部下を使うことができる。何？警察を捕まえて僕が命令したってわけ？あ、君ちょいと検事局に死体を届けてね、なんて。ガント局長、検事局に死体を運んだ方法、あなたはしっかり手がかりを残してくれているんですよ。そう、一見何の意味もない手がかりを。一体どうすれば死体を運ぶことができたのか。死体を運ぶためにこいつを使ったのです。いや違うな、こいつを使った。こいつを使った。え、太陽くんか。現場の商工看護で踊っていたらしい。太陽くんって一旦、いや検事局には行ったんやか。検事局に、いやこれでしょ絶対。
三つ剣は知らなかったんだよ。三つ剣知らなかったけど、うっかり死体運んでたんじゃないのこれ。これが正しきさんの死体を運んだ方法です。怖いよな、知らん間に自分の車のトランクにさ死体入ってるって、まあ、これだったらね、式典にだって三つ剣がさ止めてる車があるわけだから、そこで式典中にパッて移して、それで三つ剣がじゃあねーって検事局に帰るから、まさか。死体は三つ剣検事の車の後部トランクから発見されました。うん、これ以上簡単な話はありません。死体はその車で運ばれたのです。怖っ。この私が死体を運んだだと。その通り。しかし君も知っているはずだ、あの日警察局の式典の後、私は検事局へは戻らないつもりでいたのだ。チッチッチだね、チッチッチ。ガントさんに言われたじゃんお前。ただ頼まれただけだ、ガント局長に。検事局のオフィスで保管しておいてほしいと言われた。とにかく事件の日、私はこれを持って戻ってきたのだ。つながったね。もうお分かりでしょう、検事局に届けたかったのはドライバーではなかった。どう、ちょっとお前らだけで話すなよ周り誰も分かってねえわ、その三つ剣の話。後部トランクに積み込まれた死体だったんです。お前らだけでイチャイチャすんなよ。三つ剣検事の車に正しき捜査官の死体が。それとも説明できますか、ガント局長。なぜ半年も前に解決した事件の証拠品をわざわざ運ばせたか。言ってみろよてめえ。その答えは一つしかない、死体を検事局に届けるため。そこで待っている協力者、ほおずきともえに引き渡すためです。どうよ。静粛に。これはどういうことですか。苦し紛れに聞こえた弁護人の主張には反論の余地がない。お京さんが撮影したこの写真を思い出していく、どんどん繋がっていくなお前ら急に頭いいな、どんどん繋がっていくじゃん。これは死体をトランクに詰めて運び出すところではなかった、むしろその逆、トランクから死体を取り出そうとしているところだったのか。局長、何かおっしゃることは。そうね、時間切れってとこかな。なんですか。悪いんだけどさ、これから僕ね、ご飯食べに行くわけよ、地方検事局長くんとね。何を言ってるんですか、まだ尋問途中で。あのね、なるほどちゃん、初めから言ってるよね、警察局長にはいろんな武器があるってさ。いや、これで証拠じゃない、ほら。え、違うな、あ、これ証拠法じゃないな、違うな、これじゃないわ、なんかあったよな。まさか証言の拒否権とかね、僕使わせてもらうから。なんですと。しかし局長、証言を拒否するということはそれなりの危険もあるわけですが。ここまで来て逃げるつもりか、ガント局長。逃げる、笑わせないでミツルギちゃん。はっ、僕が正しきちゃんを刺した、そんなこと言ってたよね。決定的な証拠があるならさ、見せる暇あったでしょ。それは僕がトモエちゃんに死体の始末を頼んだ。だったらさ、さっさとその証拠を見せなよ。ふむ、頼みますが、ガント氏は現場の警察局長です。決定的な証拠のない高圧告発など許されるわけがありません。はい、いかがですか、決定的な証拠はあるのですかな。死体を始末させた決定的な証拠、どうなんだろう。
決定的な証拠。あ、鉱物トランクより発見。決定的な証拠。これなんて書いてたっけ、なんて言ってたっけ。聞けないのかよ、マフラーの一言。決定的な証拠、決定的な証拠。あ、でもこれで SL95 事件と結びつきはするのか。でもこれどうなんだろうな、その証拠ないシリーズもね案外通ったりすんのよ。ログどこで見れるんだっけこれ。あ、ログ見れなかったっけ。どっかで見れたよな、オプション。あ、違う。やってみるか、とりあえず。あ、そうだね。あいつに逃げられてしまってはどうしようもない。ここは何とかして叩きつけてやるしかない。わかりました。証拠品をお目にかけましょう。お願いしましょう。鑑識捜査官を殺害した決定的な証拠とは？なんかループしてない？さっきもこんな感じのやつなかったっけ。あ、そっか、殺害したっていう必要があんのか。ガント局長が殺したってことはまだ分かってないのか。死体を運ばせて始末させたかもしれないっていうところに焦点が当たってたもんな。あ、でもこれも怪しいけどな。局長が正しき捜査官を殺害した決定的な証拠。いやでもこれないか、逆に。いやーこれ逆にないかもな。実はないよっていうパターンありうるよな、全然。正しき捜査官を殺害した決定的な証拠。まあでも死亡時刻的なとこから詰めるしかないよな。まあこれが入ったのがガント局長だとすれば4時20分。いやでもこれどうだ。12センチのナイフ1箇所。いやこれむずいな。いや、こ、ごめんな、なんか、ちょっとパッと思い浮かばねえな。クソしょうもねえは言うことがなるほど、この後に及んで、長さは大体何センチぐらいか、みたいな、そんなこと言ってよ。まあ、死亡時刻的な話するしかないよな。いや、でもそうだよな、でもこれ5時12分だから、まだ間に合うよなってなっちゃうよな。これなかったのかな、もしかして。
買ったパティンかもな、もしかしたら。一旦ここ解散して、もしかしたらまた操作パートあったかもしんないよな。ミスったかもな。でもないよな、だって普通に。これ違うでしょ？で、これも違う。違う。まあ、これも違う気もするけどな。で、ガンと局長を殺したってことは説明できないもんな。これも違うでしょ？で、これも違う。もう多分違う。これちょっと怪しい。違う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 。だよね。いや、これ、なかった説かな。あるな。ほらー。これやらせないのかな。ああ、ほら、このこうなるってことはこうでしょう。だってないもん。ごめん、勝手にとりあえず言ったけどない。多分ガンとか殺したっていう証拠はない。現時点では決定的な証拠はありません。どうよ、聞いたでしょ、長さん。どうやら、本法廷はあなたに重大なペナルティを与えざるを得ません。え？僕ね、負ける勝負はしないことにしてるわけ。やっぱり、勝利の女神は今回も僕の味方だったみたいだね。ゲームオーバーかな？ゲームオーバーかこれ。新手の。新手のゲームオーバーだこれ。よっ、耐えた。勝利の女神か、いいことを言ってくれた。ミスルケンジ、この真理の行方を知っている女神、我々はまだ彼女と言葉を交わす光栄を味わっていないようだ。真理の行方を知っている女神、つまり証人。決定的な証拠がない以上、残る立証の手段は証言だ。でも、ガント局長は証言の拒否権を。一人だけいるはずだ。この状況に決着をつけることができる証人がここに。誰ですか、ミスルケンジ。トモエさん、お忘れのようだ裁判長。本日この法廷においては証人の選定は全て弁護側に委ねたこと。ちょっとやめろ、めんどくさいことすんの。俺にちょっとダメージ与えようとすんの。彼女が真実を語ってくれるかどうかはわからない。しかしここで立ち止まることはできない。トモエさんでしょう。ほおずきともえさんですか。2月27日の5時15分、事件が起こった瞬間、彼女はあの地下駐車場にいた。死体を始末するために。そう、ある人物の指令によって。ふむー、いかがですか、ミスルイケンジ。検察側に特に息はない。あ、最後の休憩を取りたいと思います。俺も休憩しようかな、ちょっと。じゃあちょっといいかな。が、ガント局長、ご飯に行ったんでは。聞こえてるよね、トモエちゃん。トモエさんに語りかけている。圧をかけてんな。分かってると思うけどさ、弁護士の主張を認めたらとんでもないことになっちゃうからね。そうなんだよ、ザエモン直人を殺したの妹ちゃんってことになるから。あっ、しまった。バカげたことだと思うけどさ、まあよく考えた方がいいんじゃないかな。じゃ、そういうことで僕ちょっとご飯食べてくるから。
いやー、やらしいね。権力を持つと人ってこんなゴミになるんだな。そういうことで、15分間の休憩に入ります。これあれでしょう。友達さん。違う、あれだな。お姉ちゃん。あかね。本当のこと話してよ。私のことなんか心配しないでいいから。あかね。っていう、絶対そうなるでしょう。展開として。絶対、あかねちゃんがバーンって入ってくるよ、多分。で、本当のこと話してよ。私のことなんかかばわなくていいから。絶対言うわ。もうそれしか考えられねえもん。なんか思い出の品を見せて、ともえさんが、あ、なんか売るってなるパターンを一旦想像したけど、多分あかねちゃんが来てだな。あかねちゃんが来て、私のことなんていいから、って多分言うわ。まあまあ予想当たるでしょう。まあ次回ね、それを見ていこうかなと思うわ。じゃあ、あざした。